Everybody, Deska Ninja here, and welcome back, and welcome to the final Gun Gale Online, SAO Fatal Bullet trial episode. And yes, I'm sad to say that, honestly. Honestly, I didn't really expect it to be this short, but I guess it was perfect enough to want me to get the full game. I can do the hero quests, where I play as an actual main character, like Kirito, Asuna, Shinon, I don't know how to fucking say her name, I go Shinon. Silica, Philia, you know, basically the main cast, Aguil. Aguil, however the fuck you want to pronounce the name. I'm rambling. Like I said, final episode for the trial. Tell me what you think in the comments and everything. If you want me to play more, I can play more. I can just upload a couple quick bonus clips, put together. Ba-da-ba-ba-da. Yeah. I keep rambling. Shit. You know, like, comment, subscribe, click the notification bell. I know I'm making my build really weird, but I'm actually trying to make it as close as to Kirito's as I can. It's very difficult, since I don't know what Primus Ring stats he has, and I don't know if I can actually get his necklace, which is Yui's Heart or the Legacy Stone. What am I looking at here? Oh yeah, what's better? Doesn't matter. Like I said, like, comment, subscribe, blah, blah, blah. Tell me what you think of the game in the comments below. There's more gameplay this time and story. I think it's a balance between story and gameplay now. It's actually quite fun now. Just that first episode almost threw me off of the game. Yeah. Oh, well, tell me what you think. If you want to see more, say something. If not, don't. Like, dislike, comment, blah, blah, blah. I don't know what to do. I keep rambling. I don't know why. I don't know why, but it feels like sometimes I get really powerful, and I'm really good at taking everything out, but then other times it just feels like everything's overpowered against me. Then I have to go back to the lower level enemies to grind a little bit more. Maybe it's just how I play. I'm not sure, you know, maybe there's a hidden system, like in Dark Souls, where if the game wants to kill you, it will. maybe I need to mess with Sapphire more, I don't know. Just, give me some tips or anything in the comments. I'll see you guys next time. I don't know whether it'd be in the full game, in the bonus trial, hero quest stuff. I'll see you guys later. アファス終わったら敵だな手を貸してほしいいいぞ
おい、見ろ。せっ、てい、やっ、はい。ヘイトが集まってる。よーよー、待ちくたびれちまったぜ。久しぶりだな。そんなに久しぶりじゃないですよ親分。追っかけしているのはバッ、俺たち尾行や潜伏系のスキル持ってる。またあんたたち、そういうの。まあまあ、ジョーはいい人です。この前はお菓子をくれました。細かいことは気にしないでください。何をもらっても。つまりマスターであるお前さんを倒さないとアファシスちゃんは。どうしてそういう理屈になる。正々堂々、勝負はこの前もやったでしょ。戦うなら受けて立つけ。情報でどうだ。アファシスちゃんのパーツを。俺様はアファシスちゃんのパーツの情報を持っている。なんでそんなことまで知ってるの。アファシスちゃんのことなら何でも知りたいからな。集めた情報の中に。まあ勝負を受けようが断ろうが、パーツの情報は欲しいわね。どうする。そうなるわよね。敵だな。グレネードだ。私たちの勝ちよ。パーツの情報をよこしなさい。まさか。パーツが手に入ればさらにパワーアップできるのでいいってことよ。さて、はい。もういい加減諦めればいいのに。レイちゃんもお菓子なんかもらっちゃダメよ。わかりました。今度はアイテム。大型アップデートの続きってまだなのかな。SBC フリューゲルはきっと何かしら仕掛けがあると思う。クエストクリ早く始まらないかな。ワクワクするよね。失礼しますわ。セリスカさん、あら、クレハちゃん、ここってあなたのホームだったの。あなた、またレイちゃんから目を離したでしょ。先ほどショップの窓に張り付いて店員 NPC に不審な目で見られていた。ただいまです。ちょっとだけお散歩に行くだけのつもりだったのです。いいえ、保護者責任というものがあるの。今度見つけたらうちの子にしちゃいますからね。セリスカはとても優しいけど私のマスターだったら。レイちゃんも気をつけて。マスターのそばを離れたら
サポートができません。なぜレイちゃんはお外で迷子になるのですか？別に迷子にはなってないのです。それって迷子だよね。でもどうして窓に貼って欲しいものがあった。お金が足りなかったの？もしかしてマスターはまだヘナチョコだから、マスターの装備を優先したいのです。アファシスにはお小遣いシス自由になるお金を与えることで、その子の個性に応じてアイテムを購入しておいてくれるのよ。時には手に入りにくい武器や強化に役立つアイテムはもちろん、変わったものを買ったり普通にお小遣いとして使う場合もあります。どちらにしろ GGO で共に生きるパートナーですもの。少しはそういうところにも分かっていただければいいんですの。ではマスター、今まで言わなくてごめんなさいです。お小遣いシステムを使えるマスターのために掘り出し物を探してき。ねえねえ、あんたいつの間にゼリスカさんと。やっぱりゼリスカさんって無冠の女王ってよ。私も名前を聞いたことがある。でも攻略もしないみたいだし。そうそう、すっごく強いソロプレイヤーなんだけど、 BOB やイベント何度かソロ同士のヨシミで助けてもらったりお話ししたことがあるんだ。強いし美人だし優しいし、あんな風にな。へえ、そんなに強いならこの前会った時に決闘を申し込めばよかった。どうだろう、なぜかは知らないけど目立っ。あいつらの2回戦は終わったみたいだな。うん、でもレイちゃんの動きあんまり良くなかった。そうだな、アバシスはマスターをサポートしようとしているけど、もっと対等なパートナーとしてアバシスと共に戦っていきたい。そうだね、でもレイちゃんも自分の役。そう簡単にそれだよな。アバシスだからこそこのタッグバトルが何かのきっかけになればいい。そうね。あ、キリト君ほらあそこ。あっちも私たちも勝ち上がっている以上、どこかで当たるのは当たり前だけど。ここなあアスナ、ちょっと考えがあるんだ。あマスター、ついにキリトたちとの対戦が始まったのです。ここにいたな キリト。この戦い、ま、もちろんな。じゃあ遠慮なく行く。1回戦2回戦の対戦相手とは。マスター大丈夫ですか？それはマスターを守ることは私にとって一番大切な務めなのです。二人ともここに。覚悟はいいかな。マスター危ないのです。なかなかやるね。マスター、ここで一気に畳みかけるので。マスターには数秒時間稼ぎをしてほしいのです。はい、なの。はあ、キリト。ああ、息もぴったりだったぜ。もしん。あ、いえ。さあさあ、それよりも次は決勝戦だよ。あ、はい、なの。
しいのです。すごいのです。やるな。すごいのです。すごいのです。おい、見ろ。最高です。アバシス、着火。よし。次だ。めっちゃ。キリト、まだやれる。あ、頑張るよ。まあ当然ね。ありがとう。目的地に到着しました。敵だな、スナイパー。手応えあった。いいかな、素晴らしいです。アバス、俺たちの勝ちだ。クライアタ、すごいな。俺たちの勝ちだ。敵だな。ナイスね、キリト。まだやれる。ありがとう。敵だな、近寄らせるな。やっていや遅いな。遅いな。やっとやてい。スワップです。いいぞ。いいかな。俺たちの勝ちだ。お疲れ。回復します。アバシス、助かった。近寄らせるな。グレネード行くぞ。敵だな。手応えあった。ヘイトのブーストをかけるぞ。アバス、助かった。やるわね。嬉しいのです。次だ。すごいのです。弱ってるわよ、今がチャンス。すごいな。嫌な感じがする。ワクワクです。見つけた。手を貸してほしい。スナイパーだ、隠し警戒。スナイパーだ、隠し警戒。ネームドエネミーだ。弱ってるわよ、今がチャンス。やるな。クレハ、弱ってるわよ、今がチャンス。すごいダメージで、なかなかいいアイテムね。おめでとう。クライナット、弱ってるわよ、今がチャンス。いいぞ。弱ってるわよ、今がチャンス。素晴らしいです。任せてよ。手応えあった。よし、俺たちの勝ちだ。やっやヘイッタッ。敵だ。ヘイッタッ。ハッセッ。終わったな。やるわね。クレア、まだやれる。レアモノか、よかったな。スナイパーだ。
アファシス、助かった。レトロだ。いいぞ。すごいな。レアアイテム。アファシス。昨日。頑張れよ。やるわね。フレア。弱ってるわよ。今がチャンス。スナイパーだ。隠し警戒。俺たちの勝ちだ。大丈夫ですか。よし。ワクワクです。応援してますよ。アファシス、助かった。おい、見ろ。手応えや。近寄らせるな。最高です。スナイパーです。スナイパー、スナイパー。すごいな。きついな。マスター、スカイフォー機能や。電化マスター。アファス。照れるな。アファス。助けて。アファス、助かった。やった。それじゃ持つよ。いい経験になった。
よし。アファス。危ない。下げて。弱ってるよ。今がチャンス。素晴らしいです。あなたは。あと一人だ。弱ってるよ。今がチャンス。そろそろ終わりだな。キート。何かしてくる気配です。きついな。すごいかな。あ、弱ってるわよ。今がチャンス。すごいすごい。俺たちの勝ちだ。ああ、頑張ります。その調子。ナイス。アバス、助かった。ナイスプレー。キリト、嬉しいのです。わかった。これでどうだ。応援してますよ。わかったわ。よし、トレジャーボックスがあるぜ。や、おい、見ろ。ヘイトが集まった。ヘイトが集まった。敵だな。グレネード行くぞ。ヘイトが集まって。グッジョー。ありがとうです。弱ってるわよ。今がチャンス。その時任せてよ。すごいのです。すごいじゃない。クリア。あ、いいじゃない。すごいな。弱ってるわよ。今がチャンス。おい、見ろ。やっ、次だ。弱ってるわよ。今がチャンス。素晴らしいです。ありがとう。最高です。アバス。すごいのです。俺たちの勝ちだ。最高です。手を出すし、俺たちの勝ちだ。いいな。ありがとな。着いたな。レベルアップだ。おめでとう。レベルアップ。レベルアップ。まだまだ強くなるわよ。
レイちゃんをよこせと言われた時はどうしようかと思ったけど、こうして無事パーツが手に入ったから結果オーライね。バザルト超か、面白そうなプレイヤーだけど。私も協力するから、レイちゃんを絶対に取られないようにね。私たちも気をつけましょう。ほんと相手の気持ちを考えない男。うんうん、男の風上にも置けねえやつ。ツッコミはしないから。まあまあ、それで今回はどんなパッ、可愛さが上がりました。まったく、親バカというかマスターバカなんだから。アバターコーディネートができるようになりました。これでいろんなおしゃれができます。よかったね、レイちゃん。いいですね。私記憶の方はどうなのかしら。SBC フリューゲルは普段は見えますが、まだパーツが必要みたいね。この内容だけだとまだよくわからないわ。まずはアバシスのパーツの情報から探さないとな。感じがします、マスター。嫌な感じ？あっちからします。行ってみましょう。レイちゃんを一人で行かせるわけにはいか。おめえどうしてくれんだよ。てめえがドジ踏んだせいで狩りは失敗、大赤字なんだよ。どうやって責任。ごめんでも。なんだよ、俺たちのせいかよ。ムカつくやつだな、てめえ。全裸&変顔の写真撮ってやるよ。なーに、所詮アバターだろ、恥ずかしくないってなあ。ここで全裸になったらあっという間に GGO1 の有名人だ。うーわ、最悪、完全にいけないことです。注意してきます。待って、あの手の連中と関わるのは危険よ。まずは運営に連絡した方がいい。そうです、さすが私の。あんたはお人よしすぎなの。題してクレハ君の言う通りだ。正義、いや、いつきさん。まあ、いや、君、ひさ、俺ですか。そうだよ、君の友達のいつき。いや、いつきさんよ。こいつは今俺たちと話をして。ああ、悪いね。おい、喧嘩売ってんの。ああ、いくらでも買うよ。だけどつまらない戦い、僕に無駄玉を使わせたりなんかしたら。あったよ、さあ。ありがとう。はい、ありがとうございました。お礼を言われるようなことはしていないよ。数日ログアウトしてから戻ってきてごらん。すみません。駆除どうするんで。さっきの会話は撮影アイテムで録画済みさ。運営に通報すれば厳重注意。そういうわけでパイソン君。かしこまりました、速やかに処理しておきます。ありがとうございます。僕が好きでやったことさ。それより君たち時間はあるかい。よかったら僕の方。よかった。ようこそ、ここが僕のホームさ。お帰りなさい、いつきさん。お客さんですか、いつきさん。ありがとう、僕の友達だからもてなしは自分でやるよ。君たち、荒っぽい連中ばかりで驚いたかい。君の言う通りだよ。腕は。あんたはまだ知らないだろうけど、
いつきさんのスコードロンアルファルドは有名。集団戦なら GGO でもベスト5に入る強さで、トッププレイヤーでなければ加入でき我々のスコードロンにそういったルールはありませんよ。すべて申し遅れました。私はパイソンと申します。以後お見知り。彼はアルファルドの実質的なまとめ役さ。僕ご冗談を。みんな五木さんを慕ってきたものばかりです。どうせ遊ばれるなら彼らの相手もしてやってほしいのですが。そうなんですか。五木さんって強いし頭もいいし人望があるのも納得ですね。クレハさん、あなたは人を見る目がありますね。全くその通りです。人望ね、なんかうさんくさいな。僕みんなに認められたい、かっこよくなりたい、銃を撃ちたい、戦場を何より強くなりたい不思議だね。おかしいですか。こういうのって普通か。その定義が何なのかによるけど、うん、GGO においてそうですよ。他にも銃を使ってみたかったり、友達欲しいとか理由はいろいろ。なるほどね。つまり誰もこの広大で無限の可能性を秘めた GGO 我ながら。ちなみに君と私はもともとゲームが好きで、眼芸にも興味があったから、もちろんやるからにはトップを目指しますけど。大した理由はない。君はどうなんだい。私が誘ったから来たんだものね。特に君たちはリアルでの知り合いなのか。あ、じゃあ GGO を続けているのはただのつ…じゃあ君が君はもしかすると普通…いや、どんな答えでもその人が考えたものだ。どれほど凡庸なものでも価値がないとは言わないけどね。そうだ、君が答えを出す過程も見てみたいな。よかったらうちのスコー…これは僕の勘だけど、君は将来何かとんでもないことを…まああくまで勘なんだけど、もちろんクレハ君も。五木さん、初心者のスコードロン入りというのはいかがでしょう。高レベルプレイヤーしか加入できないなんて規則を僕は作っ…どうしますかマスター。了解。無理強いをする気はないよ。けどさ、君の…なら決まりだ。僕が君のパーティーに入るよ。そうと決まれば早速フレンド登録。待ってください。五木さんが初心者のパーティーに入るなんて仲間たちは納得し…それをうまくまとめるのがパイソン君の役割だろう。スコードロンの運営は任せた。僕はしばらくこの人…よろしくお願いします。五木、外に出るときは絶対に声をかけてくれよ